皆様ごきげんよう、女流棋士の香川奈緒です。さあ今回も皆様を引っ掛けるために発声さんじましたということで、ぜひお手柔らかによろしくお願いいたします。それでは今日の問題です。玉方1六歩2五玉3一桂3四桂3六歩4二角攻め方2三飛車2四銀2七桂持ち駒は飛車です。この問題のポイントを解説します。さあ、現在この飛車銀桂いい感じに配置してありますので、玉の逃げ道は今は1四の地点、そしてまあもちろんこれが一番許してはいけない2六の地点があります。ということで、まあ一番最初に考えたいのはやっぱり銀を動かしてこの飛車で縦で王手するというやり方です。まあどこの地点もありそうですよね。3三1三1五4、この4箇所に行けるんですけれども、どこの地点に行ってもこの飛車が2三桂と、まあ、基本的には取られてしまいます。この時のことを想像しないといけないんですね。2三桂と取られた時に、詰むような銀の動かし方があるのかな、どうなのかなということを考えてください。あとこのね、さりげなく言いますけどこの3四桂もね結構効いてますよ。2六の地点守ってくれてますからね。このしかも、2三桂と、まあ、何かしらこう銀をね動かして取った時にこの3五と1五の地点にも新たにこの桂馬効いてきてるのお分かりでしょうか。これも結構引っかかりポイントになっております。もう一人もね、さっきのスナイパーも狙っております。なかなか今回解けたと思っているほど危ない問題かもしれませんので、ちょっと慎重に考えてみてください。それでは正解発表です。正解は3三銀ならず2三桂までの3手詰めでした。皆さん解けましたか？それでは解説いたします。さあこの問題のポイントはこの敵玉の3一の桂4二の角3四の桂この全ての守りをかいくぐるための王手を探すことでございました。そして3三銀ならずが正解です。そう、なりじゃダメなんですよ。この時も当然2三桂と、まあ、取るしかありませんよね。で、まあ、この時にこの2三桂と取った時に銀が、まあ、言ってしまえばここにあるのがいいのか、ここにあるのがいいのか、ここがいいのか、ここがいいのか、まあ、この上の2個の場合はなるのかならないのかというところが問題になってました。だから6パターン正解にはあったわけですね。で、なった時に、なぜ3三の地点が正解なのか、ちょっと違う王手を見てもらう方が早いかもしれません。例えば1五銀とした場合、3五でもほとんど変わらないかな、例えば3五飛車は同じく桂、こっちの桂で取られちゃう。そして2六飛車は同じく桂、こっちの桂で取られちゃいます。そして、2四飛車と打つと
こっちの角で同じ角と取られてしまうんですね。もう完全に監視されまくっておりまして、これはあのどこにも飛車を打つところがありません。同じ理由で3五に銀がいたとしても、ここもここもここも全て桂か角のどちらかが効いてしまっております。ということで、でこの1三に逃げてもですね、2四飛車と打ちたいんですが角が効いてしまっています。ここまで言えばお分かりになると思いますが、実はこの角の利きをなくすこと、これがまず解説への糸口だったんですね。ゲームはもうどんな駒でも飛び越えていけるので、まあ、聞いてるところははっきり言ってどうしようもないということで、味方の駒で遮ることができるのはこの角ということで、本譜はもう一回最初の形に戻しますが、3三銀ならずが正解でした。でこれで2三桂と相取るし、でなんですけれども、ここでね、先ほどのこの角の利きなくなっているのもお分かりだと思います。ということで改めて2四に飛車を打つことによって、これがね、成りだったら取られちゃいますが、ならずなので紐がついております。2六の地点も脱出したくても同飛車で取られてしまいます。ということでこれで即詰みとなりました。そのために、もう一箇所逃げられますが、このね、この時にまあ1四玉という手もありますが、まあ、この時にね、あの慌てて2四銀成とかやっちゃダメですよ。これ同角で取られちゃいますからね、正しくは2四飛車成で、まあ飛車使ってもいいんですが、これで持ち駒いらずで詰ますことができました。ということで、はい、ちょっとね、この飛車を取られるのもなんとなくこうやられた感があるんですが、この桂馬の頭の丸さというのを利用して王様の裏からとどめを刺すというのがこの問題のポイントでした。皆さんできましたかね。今日もご視聴いただきましてありがとうございました。いかがでしたか。これがお気に召しましたら、ぜひ高評価そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。さあ、ということで次回もとっておきの問題で皆様との真剣勝負していきたいなと思いますので、ぜひぜひまたチャレンジしてみてくださいね。それではまた次回もお願いします。